さあこちら青コーナーウォームアップスペースに来ております。2年前に菊野選手を UFC でノックアウトしたソウザ選手でございます。やはりリーチが本当に長いですね。そうですね、本当に手足が長いということで、でここでね、なんかね怖さというか殺気をここでも感じますもんね。そうですね、殺気を感じる中でも、はい、でもリラックスされているという表情に見えます ね。さあこれは菊野選手試練でございます。ちょっと菊野選手の様子も見に行ってまいりましょう。はい、はい、実況席お返しいたします。はい、はい、まあこれは谷川さん、うん、相当強い相手をぶつけましたね。そうですね、まあ、菊野選手自身も、これでアジア大会で優勝してどんな対戦でやるって言った時に、うん、まあ、それで相談してる中で出てきた名前なんですよね。あーはーはーはー、まあ、だけど普通はね、これは勢い乗ってる時に、うんうん、まあ、本当菊野選手のね、今の勢いをくじくような戦いになるかもしれないし、巌流島としてはですね、彼はもう本当 USC でも活躍した選手なんで、はい、やっぱり MMA やってる強いなっていうふうに、うん、まあ、思われるのもですね、うん、ちょっと悔しいですし、そういう意味でいろんな意味でリスクの高い試合ですよね。だからこの試合だけは本当正月気分で見てられないというか、本当ですね、まあ、今、残念ながら1勝3敗と日本勢が負け込みしましたが、うん、これ勝てばもう本当にね、僕はもうそれでよしというか、日本チームの、が負けたってことをかっ消すような勝利になると思うんですよね。うん、ただ改めて谷川さん伺いますがね、はい、今日の舞台は巌流島です、はい、そうするともうオクタゴンでもないこの闘技場という今までやったことのない舞台、うん、それから道着を着て改めてさまざまな環境の違いの中でケビン・ソウザにも資格はあるでしょ。いやいや、逆に言うと僕得意だと思いますね、多分。逆に得意、得意だと思います。はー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 、ケビン・ソウザみたいな選手は、うん、なんですかね、この巌流島にものすごく菊野選手より向いてるかもしれないぐらい向いてますね。そうなんだ、さてちょうど今赤コーナーリポートが入りそうですから、今お二方どうですか、用意の方整いました？はい、あ、お願いします。はい、さあ試合直前の菊野選手、まあ、対策はね十分練ってると思うんですけど ね、ちょっと心配ですよね。そうですね、こちらからすると、はい、行きましょう、ちょっと行きましょう。はい、あ、いらっしゃいますね。前回のアジア選手権のように素晴らしい試合をしてくれると信じてます。本当ですね、勝ってほしいですね、はい、頑張ってほしいです。でもなんか殺気みたいなのを感じますよね。そうですね、かなり集中されていますよね。本当に集中しているという感じが、やっぱ声はかけられないですね。そうですね、はい、世界武術団体対抗戦大将戦決闘、沖縄拳法空手対 MMA。 非いずる国の侍菊野勝則、去年10月に行われた全アジア武術選手権、菊野は1日で3試合という激闘を制し見事優勝。そして今回因縁の相手と対決。1年半前 UFC で菊野を1ラウンド KO したケビン・ソウザ、 MMA で19勝、その長いリーチを生かした打撃で KO の山を築き上げてきたハードパンチャー。Eu sabia que ele era um adversário muito duro, um cara já rodado pelo mundo, já lutou nos maiores eventos do planeta. Então eu treinei bastante, eu consegui superar e tudo deu certo na luta, então eu consegui encaixar um golpe e finalizar a luta. Então, com certeza eu vou impressionar os fãs japoneses. Me sinto muito feliz em poder estar indo no Japão pela primeira vez, em lutar em um grande evento. E espero contar para vocês aí, todo o povo japonês.ソウザは乗り越えなければならない大きな壁、宿敵を倒すため菊野は対策に取り組んでいた。ソウザとのリーチの差を克服するために編み出されたソウザ棒。相手の選手がね、すごくこうどっしり足も幅開いてスリーパンチ打ってくるんで、なんとか懐に入れればなと。まあ、リーチを気にしないことは不可能なんですけど、いかに潜り込んでいくかということが勝負の要になると思います。さらに菊野は
このリベンジに向け、精神面、肉体面、それぞれのコーチによってサポートされている。チームに支えられ、名誉挽回の大勝負へ挑む菊野、その覚悟は。武士とかもそうだったんじゃないかなと思うんですよね。死なないように戦いに行ったら絶対勝てないと思うんですよね。死んじゃうと思うんですよ。でもその支柱に勝つありだと思うんですよね。おそらく結果的に生きる。新年早々の大試練、強豪相手に雪辱はなるのか。大将戦、菊野勝則対ケビン・ソーザ、いざ勝負。宮本武蔵五輪の書、最後の巻は空、空の巻。何をもって奥というのか、何をもって入り口とするのか。世界武術団体道理を得得すれば自然と自由になれるはず。大将戦、武蔵は語りました。自然でいい、これすなわち空の心境である。人生初、日本の舞台での戦いです。私自身が今信じられないほど興奮しているんだ。ケビン・ソーザ、菊野の天敵。UFC ブラジル大会で菊野が完敗を喫した男。小走りに、そして今ゆっくりと歩を進めながら一礼をしてケビン・ソーザ。 UFC でもバリバリのその超強豪が今この舞台にやってきました。闘技場、ケビン・ソーザ。赤方、沖縄拳法空手代表、日本、菊野勝則。青方、69.8kg、 MMA 代表、ブラジル、ケビン・ソーザ。2009年にプロデビューです。そして2014年からメキメキと頭角を現しました。 70.0kg、 沖縄拳法空手代表、日本、菊野勝則。今日放送席にいる尾身川道弘選手を一撃で葬った必殺技、あの三日月蹴りは忘れません。前回大会、菊野勝則、勝利再びあるか。さあ谷川さん、はい、何とも言えぬワクワク感がもう今会場充満してますね。っていうか、まあ、本当にあのケビン・ソーザ闘技場に上がってきてですね、大きい大きい、本当にリーチが長いし、はい、もう菊野選手の偉い差です。同じ体重とは思えないぐらいの、あれで強そうですね。このリーチの違いってのは誰もが思うポイントなんですが、これ内藤さん、どうしたらよろしいの、このリーチ。かいくぐる、それともこのリーチどういうふうに防ぐ。そうね、困ったな、これ本当。やっぱりスピードが大事ですね、まずは。はい、スピードで一気に入るのももちろん手ですからね。1ラウンドが始まりました。
間合いをスッと詰めていきます。フットワーク軽くケビン・ソーザです。ああ本当ですね、体のキレを感じます。黒い道着ケビン・ソーザ、この間合い対策どうしたか。はい、腰を落としながら、さあ今度は逆に効くのです。神の手って言ってますけど、神の手で勝つって、これが何なのかって知りたいですね。いや本当ですね。これもリーチがありました。非常に大きなあれですよね、はい、ケビン選手はもともとボクシングから始めてるんですよね。ボクシングキャリア長いんですよ、はい、あのパンチも素晴らしいですもんね、パンチもだからすごい得意ですよね、ソーザは。そしてバックボーンはもちろんボクシングですが、ムエタイレスリング、あるいは柔術もやってますんで、まあ、いわゆる MMA のスタイルとしてはこの人は本当にストライカーではあるんですが、非常に強いものがあります。で谷川さん、改めてナイス、ナイスロキッドだ。あの前回の大会はですね、本当プレッシャーにちょっと精神的にまあビビって負けたって言ってましたから、そこを今僕ちょっと見てるんですけどね、全くその素振りはないですか。それはないですね。佇まいとしては自信を持って、そして自然体で臨みたいという。あの半身になることによってですね、間合いが結構ね、相手方にとっては、あの意外と、そしてどうだ、ナイス。今のことはですね、はい、中に入っていきます。オッケー。ローキック。わあ、いいですね。さあご覧のように上下を左右に振りながらケビン・ソーザも前へ、そしてご覧のように引くのも負けません、全く下がることなく両者がこの闘技場の中央です。いいですよ、今日。はい、半身になりながら、尾身川さん、尾身川戦もこんな感じで引くのは半身になってましたね。そうですね、これで前どんどん潰して、はい、プレッシャーかけていきたいですね。すごくいいですね。うまいな、あいのうまい、振り下ろしのストレート、そのまま調子を生かしてますね。はい、これもタブ君、やったー、やったー、素晴らしい。これはよく勝てましたよ。本当これね、普通勝てないですよ。いや、これこんなね、なんでこんな完敗した相手に勝てないですよ。谷川さん、なんでこんな相手呼ぶんだと思って。そうそうそう、普通ねプロモーターとしては潰すカードですよ、これ。多いですよ、菊の勝則を完全に潰すカードですよ。すごい、すごい、素晴らしいですね。マジか。まあいいですね、菊野選手、すごい。でも潰すカードと言いながら、谷川さん、この結果を見ると改めて いカードを組んでくれました。いや、やってよかった、本当に。いいもの見ましたよ。いいもの見ましたね。いや、あれ一か八かですね、これ。谷川さん、この相手選んだのは、2017年の格闘界のスタートはこの巌流島、すごいですね。そして今また菊野勝取のこの勝利の表情、尾身川さん、はい、好敵手が素晴らしい戦いを見せましたね。いい、素晴らしいですね。2017年からいきなりいいもの見ましたね。いいもの見ましたね。ちょっと尾身川選手にも頑張ってもらってね、今年。本当ですね、素晴らしい、素晴らしい。これ最後の試合ですよね。左右がきゃー、うわー、もうね、誰も帰らないんですよ、お客さんが。本当ですね、誰も帰らないの。終わったんですよ、今日。これで終わりなんですよ、誰も帰らないですから。それぐらい、それぐらいの試合なんですよ、これは。本当ですね、誰も帰ろうとしないから。はい、最高ですよ。あー、なんすかこれ、すごい、これはすごいわ。2本目の陣旗を誇らしげに今菊野勝則、ちょっと涙が出そうでしたね。そうでしたね、いい仕事よくいましたよ。本当にお正月になりましたよ。はい、陣旗の数では世界に負けているのかもしれません。しかしその数とは裏腹に、この菊野が持っている陣旗こそは己の心に勝った証です。いやー、すごい、良い自分をしのけて、よく勝った、よく勝ちました。菊野勝則、ただいま勝利しました。菊野選手に今一度大きな拍手をお送りください。Acredito que a mesma adversidade que ele sofreu para ir para o Brasil
eu tive para aqui no Japão, questão de fuso horário, questão de se adaptar, acho que isso influencia realmente um pouco no desempenho do atleta. O mais rápido possível. 次はどんな戦いをしたいですか？結構melhor com o Kikuno。ソウザはものすごくぐんぐん前にプレッシャーかけて逃げ場を塞いで追い詰めるスタイルなので、そうですよね。それをされちゃうともう僕はどうもならなくなっちゃうんです。先にこっちが神の手でプレッシャーかけてやろうと。そしたらソウザが入れなかったので、あ、これでいいんだなって戦いながら思いました。ああ、なるほど。入れないんだ。何が当たりました？全く分かりません。そうですよね。気がついたら倒れたって感じなので、そのやっぱ僕はもう鍛錬によって当たれば倒れるようになってるので、まあ、あとは本当に任せただけです。打つ瞬間こう打とうアウトって一切考えてないです。その異種格闘技っていう面白さや武道精神の発信というものをすごく僕は大好きですし、まあ、何より今回のテーマがみんなが多分国旗心だったと思うんですね。己に勝つこと、強い相手に向かっていくとか、初めての挑戦とかリベンジとか、負けたところからの復活とか。僕は本当に、まあ、2年前おととしの3年前なのかな、もう年明けましたからね、の本当に秒殺されて弱い自分を超えるっていうねテーマがあったんで、それがものすごい試合直前まで本当押しつぶされそうなぐらい怖かったんですけど、それを超えれたっていうのは、巌流島でまた何だろう、いいもの発信できたんじゃないかな、巌流島らしいものが発信できたんじゃないかなって思います。